サーブです。飯です。トラックに戻ってきましたよ。はい、それで行ってみましょうか。今日の飯はじゃんじゃじゃーん、豚焼肉。あっち豚焼肉からしマヨネーズという白物を食べようじゃありませんか。はい、ラーメン以外食べるの久しぶりじゃないのかな。では行ってみますよ。いただきます。腹減った。おー、暑いんだって。あのうち温めすぎだよ。よし、いくよー。熱い。いただきます。なんだこのうめっ。からしマヨネーズいいね。とにかく熱い。おっちゃん温めすぎだ。熱いわマジ。本当に熱い。なんでこんな温めてんのあの人。熱いモテねえって熱くて。熱すぎなんだとっちゃんマジで。からしマヨネーズいいね。久しぶりに食べたな。久しぶりの朝ごはん。ラーメンが食べないからね。テイク2。目覚ましの時計が鳴りましたんで、ではまた気を取り直して食べます。豚焼肉からしマヨネーズ、続きからです。いただきます。いやー、たまんね。うめえな。たまに食べるとうまいですねこれ。これが美味しい。いやー、タレうまいな。このからしマヨネーズのタレ。いやー、いいね。台風はどこ行ったんだ。まあ降らない分に越したことはないですよね。降ったらやんないか。微妙だな。いやー、見ましたに金メダル取ったの。ソフトボール。私は寝てましたよ。1対0で1対0だったんで寝ちゃいましたね。おそらく8時半ぐらいの。よく寝たな。8時半だもんな、最近寝るのが。そして
何のためらいもなくわさび飯をぶち込んでますけどね。野沢菜わさび飯、いつものね。たまんね。野沢菜わさび飯が何とも言えなく味を引き立てる。さらにここでからしマヨネーズだぞ。野沢菜わさび飯加速させますね、このうまさを。つけて食べてみようかな。わさび、野沢菜わさびの勝ちでした。からしマヨネーズこねえな。やっぱ一緒に食べちゃいけないな。しかしうまいな。朝飯ご飯食べなきゃダメかな。やっぱりうまかった。食ったうまかった。最高っすね、飯って。ご飯食べなきゃダメかな。そして寝ます、軽く。では皆様も今日も一日頑張りましょう。ずっと探してた